仙台東映劇場にて開催します。ご希望の方はご覧のところまで。打ちました。ファースト落ち着いて自分でベースを踏んでアウト。ツーエンドワンからです。レフトの横抜けています。サヨナラ勝ち。昨日に続いてのサヨナラ勝ち。また藤枝が打ちました。3回の表仙台西、打っている今野に対して投げました。セカンドの頭を越えました。右中間ヒットになりました。ホームイン。3打点の大活躍です。ツースリー、見逃し三振。仙台西初めての優勝。大友監督就任10年目、甲子園進出、初出場を決めています。突然ですが、仙台西を優勝に導いた大友斌監督に質問です。簡潔にお答えください。甲子園に行けると思ったのはいつですか？決勝戦の5回の裏、洞口が2点タイムリーを打った時です。甲子園出場を決めた瞬間、どんな気持ちでしたか？嬉しいの一言でした。大躍進の仙台西、一言で言うとどんなチーム？不思議なチームです。甲子園出場を決めた後、自分の周りで何が一番変わりましたか？電話が大変です。宮城大会決勝戦と生番組出演、どちらが緊張しますか？今です。はい、ありがとうございました。大友監督、こちらへどうぞ。さあ、ということで今日はですね、宮城大会を制しまして甲子園出場を決めた仙台西野球部の皆さんにスタジオをお越しいただきました。皆さんよろしくお願いします。お願いします。そしてこの時間が KHB 高校野球中継、毎日が絶叫、はい、決勝戦も担当しました熊谷アナウンサーとともに番組進めてまいります。お願いします。はい、今年の大会ですが、本当に白熱した大会となりましたよね。盛り上がりましたよね。中でもですね、仙台西の優勝に象徴されるようにですね、はい、公立高校が頑張りました。本当ですね。その頑張りが目立った大会でしたよね。はい、はい、監督就任10年目、仙台西を優勝に導きました大友斌監督、そして仙台西高の野球部の皆さんに来ていただきました。はい、改めておめでとうございます。おめでとうございます。もう皆さんいい表情してますよ ね、それでは早速お話伺いますが、はいはい、大友監督、甲子園への道、決して楽ではなかったですね。もう苦しかったです。本当に毎試合毎試合、はいはい、その戦いぶりですが、ざっとこちらにまとめましたので、はい、ご覧いただきましょう。ね、2回戦から登場しました。2回戦こそコールドで勝ち上がりましたが、3回戦の松島戦、延長11回苦しみましたね。2対0で勝って、4回戦6対5、これも延長12回のサヨナラ、そして準々決勝は2試合連続のサヨナラとなる2対1仙台一高を破りました。準決勝またまた1点差、仙台高校に勝って、そして決勝6対0柴田で見事甲子園に、初出場ということになったということなんですが、監督、本当に苦しいゲームでしたね、ずっとね。そうですね。まあ、接戦ものにしていったわけなんですが、チーム自体やっぱり一戦ごとに変わっていきましたか、雰囲気としては。まあ、打線の調子がですね、今一つ上がらないので、はい、ちょっともやもやした気分もあったんですが、まあ、結果的に粘って勝ってるということで、はい、俺たち負けないんじゃないかというような雰囲気が徐々に出てきました。そういうオーラ伝わってきましたね。負けない雰囲気はありましたね。そしてですね、一転して投手陣がピシャリと抑えてですね、見事な勝ち上がりといいますか、決勝戦にふさわしい勝ち方をしたのがその決勝戦でした。エースの横澤君、そして東海林君ですね。エース横澤投手、決勝戦柴田を3発2安打に抑えました。最後のシーンですけれどもね、この劇的なシーンです。
見送り三振に仕留めましてゲームセット。完璧な内容でしたね。そして横沢投手だけではありません。この背番号10番東海林俊君、日本柱の一人として頑張りました。3回戦のこの苦しい戦いの松島戦では延長11回一人で投げ抜きました。要所をきっちりと締めて見事0点に抑えてくれました。この勝ちが監督大きかったですよね。そうですね、さて横沢投手大会中ですがちょっと肘を痛めてたということですけど大丈夫だったですか。いや本当最後の大会だったんで、気持ちで投げました。気持ちでね、その気迫こもったピッチングね、その画面を通してもネット裏伝わってきましたよ、ね、やっぱり負けられない絶対に行くんだという気持ちがこう一球一球こもってたと思うんですけどどうですか。いや本当一球一球気持ちを入れて投げました。ね、それで優勝と。嬉しかったでしょう、初だった、あの瞬間どうだったですか。泣きそうなくらい嬉しかったです、なんか周りからすでに泣いてたという話があるそうなんですね東海林君もう泣いてたという話が泣いてました泣いてたその東海林君ですけども、横澤君がエースであれだけのピッチング俺もっていう気持ちがあったでしょう。当然 ありましたね、松島戦見事でしたね、じゃあ、共にやっぱりチームを引っ張っていくんだという気持ちが現れていた2人だと思うんですけども、東海林君にとって横澤君というのはどんな存在ですか。いや、やっぱり、頼れる存在でもありますし、いいライバルでもあります。いいですね、いいこと言いますね。その相乗効果が ね甲子園でも見られるとまたいいんですけどね。一人だけじゃダメなんですよね、二人がいるから両方が頑張ることができるというね、まさに素晴らしいこの日本柱ということなんですけども、このピッチャーもさることながらバッティングの方も素晴らしかったですね、打線の中軸3番の鈴木海君、そして4番の洞口博士君です。洞口君はキャプテンですが決勝で3打点の活躍、このタイムリーヒット完全に仙台西に流れが傾きました。そして3番の鈴木海君、初戦で4打点の活躍、その後の試合でもコンスタントにヒットを重ねましてチームの勝利に貢献しました、ガッツあふれるプレーが今でも記憶に新しいところなんですが、洞口君キャプテンとしてですね、自分自身もそうですけどチームもこう尻上がりに調子良くなってくるっていう感じはありましたか。どうですか。ですね、ありましたね、自分も調子良くなってチームもこう一つ勝つごとに。そうですね、チームの流れに乗って自分も調子上げられたんで良かったです。なるほど。甲子園決めた瞬間どうでしたか。いや、もうやったとしか思いませんでした。自分がウイニングボール取りましたよね。はい、最高の気分だった。そうですね、はい、甲子園でも活躍期待したいところなんですけれども、鈴木海君ね、初戦から見事な活躍、初戦の自分のバッティングでチーム自体も乗ったんじゃないですか。どうですか。あのバッティングでみんなに火がついたと思うんで、結構良かったと思います。火がついた、もう名前の通り全開でしたよねチームがね、開く、あの一本で、くすくす笑ってますけれども、横澤君首かしげられましたそしてなんといってもこの西高を語る上でこの大会忘れてはいけないのは藤枝君ですね、この人の勝負強さはどこから来るんでしょうか。3回戦まず松島戦ですね、ライト前に決勝打、そして4回戦これです、泉立山戦レフト戦、そして準々決勝仙台一高戦もレフト戦、これまたレフト戦、これ2試合続けてサヨナラヒットなんですよね、そしてね、まだまだ続くんです。決勝でも先制点を叩き出しました。仙台西に流れを呼んだという一打でした。大きな一打ですね、これもね、もう藤枝という連呼ですけれどもね、藤枝君、バッバッティング、バッターボックスね、打席に入るときってこの大会はどういうふうな気持ちで入っていったんですか。どんな球が来ても絶対打ってやろうという気持ちで打席に入ってました。その集中が素晴らしい活躍を生んだんです ね今振り返ると自分で見てどうですか、バッティング。いや、よかったですね。よかった自画自賛ということ、甲子園でもこういう活躍をしてくれると嬉しいですね。本当期待してますよ。はい、さあということで甲子園に向けてみんなやる気十分ということなんですけれども、甲子園各戦うということでまず横澤君からいきましょうか。どんなピッチングしたいですか。甲子園でもいつも通り自分のピッチングやって、それで楽しくみんなで野球できればいいと思います。そうですね、はい、そして東海林君、甲子園でも投げるつもりでいつでも行ける準備をしていきたいです。甲子園のマウンドいいですからね、はい、さあ続いてキャプテンです。
ホラン口君、まずはチーム全体リラックスさせて、のびのびプレーできたらいいかなと思ってます、はい、期待します、はい、さあそして前回鈴木海君、試合展開を有利にしていくようなバッティングをしていきたいです。素晴らしい、チームに貢献しているというね、さすがですね。さあそして勝負強い男藤枝君です。笑顔いいですね。いつも通りプレーして、うん、勝負ではチャンスでは勝負強いバッティングをしていきたいです。はい、そして監督、甲子園ではどう戦いましょうか。期待も大きいと思います。そうですね、まああまり甲子園という大舞台を意識せずに、うん、やっぱり普段通りの、はい、まあ、自分たちの力を、うん、リラックスして出してもらえればなと思います、うん、なんか出せそうな雰囲気のチームですよね今年は。そうです ね、うん、本当に不思議なチームで、私もよく分かりません。でもね、この不思議な魅力がね、やっぱり負けないチームって強いんですよね、うん、不思議パワーがね、ぜひ頑張ってほしいな、ね、皆さんも応援しましょう、はいはい、その甲子園大会なんですが今月の8日開幕、抽選会が5日となります、はい、初戦の対戦校もね気になるところですけどね、今年は初出場校が11校、まあ、その中の1校に仙台西も入っているわけですが、うん、監督、出発はいつになるんでしょうか。あさって3日になります。はい、3日ですか。はい、慌ただしい中ね、わざわざ来ていただきました。本当に県民も応援してますので、はい、ぜひ甲子園でもいいプレー見せてください。私も応援実況で甲子園についていきますからね。僕も行きたいんです。頑張ります、はいはい、今日のゲストは甲子園出場を決めた仙台西高校野球部の皆さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。頑張ってください。頑張ってください。さあ、お知らせの後、奥様たちの甲子園です。